だるまさんと動物の鳴き声を当ててみよう。今日は動物の鳴き声を聞いて、その動物の名前を当てるんじゃ。なんか面白そうじゃのう。じゃあ早速始めるとするか。よーく耳を澄ませて聞くんじゃぞ。みんなわかったかな。もう一回聞かなくてもわかったよな。じゃあ正解を発表するぞ。さっきの鳴き声はそう、猫ちゃんじゃ。わしはワンちゃんも好きじゃが猫ちゃんも好きなんじゃ。かわいいの。じゃあ次の動物は何かな。お、これもよく聞く鳴き声じゃな。何？もう一回聞きたい。わかった。耳を澄ませて聞くんじゃぞ。さあ、もうわかったじゃろう。さっきの鳴き声はそう、カッコウじゃ。名前と鳴き声が同じなんじゃとは面白いの。じゃあ次の動物の鳴き声は何じゃろう。お、これは猛獣のようじゃの。もうみんなわかっているようじゃな。正解はそう、ライオンじゃ。動物園に行きたくなるの。みんなは動物園は好きか。じゃあ次の動物の鳴き声を聞くとしよう。むむ、目が覚めるような鳴き声じゃのう。みんなはどうじゃ。じゃあ正解を発表するぞ。そう、鶏じゃ。鶏は卵を産んでくれてありがたいの。わしは目玉焼きが大好きなんじゃ。じゃあまだまだ行くぞ。次の動物は何じゃ。またまた簡単な問題じゃったな。みんなは分かったかな。正解はなかなか可愛い顔をしておるの。動物園よりも広々とした牧場に行きたくなったな。我慢しよう。じゃあ次の動物じゃ。なんだこれは。やけに騒がしいの。みんなは分かったかな。もう一度聞いてみよう。何度聞いてもやっぱりわからん。だるまさん、降参するの。わからんものはわからんのじゃ。もしかしてわかっている子もいるのかな。正解を見てみよう。カモの群れではないか。わからんはずじゃ。みんな一斉に鳴いていたからの。じゃあ最後の問題はお手柔らかに頼んだぞ。すっきり終わりたいからの。みんな耳を澄ませるんじゃ。お、これはサービス問題じゃったの。みんなもわかったじゃろ。じゃあみんなで声を揃えて言おう。せーの、馬。ほら、やっぱり正解じゃった。今日も楽しかったの。わしはみんなと遊ぶのをいつも楽しみにしているんじゃ。また遊ぼうな。何度も言うようじゃが、チャンネル登録、グッドボタン、頼んだぞ。